果汁です。はい、僕はね実は自重もやってるんですけど、このベストを背負って果汁トレーニングも行っておりますよ。ちなみにこの果汁ベストは16キロあります。そして僕の今の体重は70ぐらいあります。ちょっとね増量しちゃって体重めっちゃ増えちゃってるんですけど、ということはですよ、僕このベスト背負ったら86キロになるんですよね。この86キロでフランシュの腕立て伏せをやることによってベンチプレスね80キロ以上の負荷をかけることができるんですよね。確かベンチプレス80キロを10回上がったらベンチ100キロ上がるというふうに言われているらしいです。ということはですよ、このベストを背負って、まあ、86キロあるんで、まあ8回ぐらい行えたら多分ベンチプレス100キロと同じぐらいの負荷になると思います。とりあえずこのベストを背負ってプランシュのプッシュアップ、空中での腕立て伏せが何回できるかやりたいと思います。これでまあ8回から10回ぐらい行えたら、まあベンチプレス100キロもね上がるぐらいの筋力があるということなんで、まあ、これで今回はちょっと実証してやろうかなと思います。よいしょ。まあおそらくねこのプランシュのプッシュアップの方がベンチよりは安定しにくいと思うんで、まあ、これで8回できたらおそらくベンチ100よりはきつい負荷ではないのかなと思います。手首怪我する恐れあるんで、荷重を行うときはちゃんとね保護することがマジで大事です。そのぐらい高負荷なんですよこれ。だからまあベンチに負けない負荷があると僕は思ってるんですけどね、自重でもこのぐらい高負荷のトレーニングがあるんだぞというのを証明したいと思います。まあ、これが自重かどうかっていうのもちょっと微妙なんですけど、ただまあベンチはやってないんでね、こういうトレーニングはやっててもベンチはやってないんで、ベンチをやってなくてもこういう高負荷のトレーニングを行えばベンチプレス100キロと同等の刺激を与えることができるということを証明したいと思いますよ。どうでしょう。とりあえずむちゃくちゃですけどなんとか8回、ということでこのベスト背負ってフランシュ腕立て伏せ8回やってみました。フォームについては悪いのは分かってるんで、もうね批判コメントは受け付けません。ただこの悪いフォームながらもめちゃめちゃ強い負荷かかります。まあ、こういうトレーニングをやってたらベンチプレスが100キロ上がるようになったんですよ。ということなんでベンチプレスはやってないです。まあ、シンプルにこれ腕立てするだけでもかなり高負荷です。はい、まあ、ちなみに僕このベスト背負って、腕立て伏せ50回ぐらい行えるんで、これだけでもね結構ベンチ100キロに相当するぐらいの負荷あるんではないかなと思っております。
壊れるかと思ったら荷重めっちゃ刺激入るんで肩壊れるかと思いました。